で、早すぎるとちぎれちゃうんで、ちょっと見ててほしいんですけど、ゆっくりニヨーンと伸ばすんですね。失敗しましたね。こんなに難しかったっけ？曲がるか曲がらないかぐらいまで炙ったら、こんにちは、デイトです。今回の動画ですね、WPL ジャパンの動画になります。このラジコンの見た目のカスタムなんですけど、伸ばしランナーっていうプラモデルとかを昔からやってる方にとっては、伸ばしランナーねって感じで、もう知ってる方はすごい多い、かなりメジャーな技なんですけど、多分こうラジコン、特に初心者の方とかで、プラモとかも経験ないよっていう方にとっては、何それっていう方も結構いらっしゃると思うので、ちょっと今回伸ばしランナーを使ってアンテナを作って、今回この車体ですね、この C24 にアンテナをつけるっていうのをちょっとやってみたいと思います。で、今回ですね、ちょっと火を使うんですよ。もう伸ばしランナーっていうぐらいなんで、このランナーを使うんですけど、もうプラモデルとか何かしら作った時にこう余るランナーですね。これ本当にその辺に落ちてたやつで、ちょっと何に使ったかもわかんないんですけど、これをですね、こう、ライターでこう炙るんですよ。で、火を使うので、お子さんは、基本、やらないでくださいというふうにお伝えしておきます。で、どうしてもやりたいよと。なるべくやらないでほしいんですけど、どうしても、やりたいよという場合は、大人の人ですね。大人の人にやってもいいっていうのを聞いて、で、必ず見てもらいながら一緒にやってください。基本的にはやらないでください。で、当然大人の方もですね、慣れてない方は火を取り扱うので、もちろん近くに燃えやすいものがあるとか、そういう場所では絶対にしないように、注意しながらですね、十分注意しながらやってください。はい、じゃあちょっと早速やっていくんですけど、今回ですね、この辺にアンテナをこうピヨッと生やしたいと思うんですよ。で、まずもう伸ばしランナーを作っていくんですけど、あんまり説明する前にやってみた方が早いと思うので、ちょっとやりますね、まず。このランナーの場合は、多分この辺がやりやすいと思います。この辺。で、この辺をですね、適当に掴みやすいような形に切っておいて、で、3センチぐらいの幅をですね、じっくり炙るというか、短すぎず、長すぎずっていう感じで、じっくり炙るんですね。ちょっとやってみますね。炙って、で、ふにゃふにゃになるんで、それをゆっくり伸ばすんですよ。で、早すぎるとちぎれちゃうんで、ちょっと見ててほしいんですけど、ゆっくりですね。で、こう炙ってると曲がってくるじゃないですか。この曲がるぐらいまで炙って、ゆっくりニヨーンと伸ばすんですね。失敗しましたね。久しぶりにやったら失敗しましたね。ちょっともう一回やらせてください。こんなに難しかったっけ？もう一回やります。今の失敗です。これ炙って、炙ります。で、曲がるか曲がらないかぐらいまで炙ったら、久しぶりやったらちょっと難しいな。こう炙ります。で、ゆっくりですね。ゆっくり伸ばします。で、これぐらいで、まっすぐなまま、ここで離しちゃうと曲がっちゃうんで、まっすぐなまま冷ますって感じですね。今回、まあまあうまくいってますね。で、十分冷めたら、こんな感じになるんですよね。で、これを一番細いところで一回切っちゃいます。もうアンテナに使えそうな感じになってますよね。で、今度はボディですね。ボディに穴を開けていくんですけど、だいたいこの辺かなっていう、もちろんこれは自分で決めればいいので、場所は。この辺かなっていうところに、今回はこれ 1.2mm 径ですね、のピンバイスで穴を開けています。で、ここに穴を開けたら、本当はボディ外した方が作業しやすいと思うので、外してからやった方が多分やりやすいです。ちょっと今回めんどくさいんでこのままやってみようと試みてるんですけど。こう裏からさっき作った伸ばしランナーを、これ邪魔だな。ちょっ
ょっと一旦ですね、一旦適当に切って、ちょっと太いところは残しておきます。こんな感じで。で、いや、これ絶対ボディ外した方がやりやすいですね。いけるかな？これで、裏から通すと、太いところがあるので、こう、上に引っ張り上げると、自然と止まりますよね、こんな感じで。これでほぼ完成なんですけど、あとは、接着ですね。接着をします。今回は裏側から、まあ、ほんのちょっと、瞬間接着剤をちょんとつけて接着してみますね。ちょっと今回めんどくさがってボディ外してないので、このノズルを使って、ちょんと。はい、本当にちょんって感じですね。ちょっと見えないと思うんですけど、一滴もないぐらいです。すごい手軽にできるんで、手軽な分今回ちょっと動画も一瞬で終わるんですけど、これであとは当然お好みの長さでカットですね。接着して、カットして、で、裏側ももちろん余ってるところがあると思うんで、そこもですね、不要な部分はカットすると。早いな。もう、もう完成ですね。終わりですね。これでもう、これ簡単じゃないですか。多分、プラモデル、ちょっと繰り返しになりますけど、プラモデル昔からやってる人は全然知ってる技だと思うんですけど、知らなかった人にとっては結構便利な技っていうか、手軽にディテールアップですね。こんな感じで、細かい部分のこう表現がこうできるので、意外とこれ面白いんで、もしですね、面白そうと思った方は、ちょっとやってみていただければと思います。この穴は今回 1.2mm でやったんですけど、だいたい 1mm から 1.5mm。2mm だと多分太すぎると思うんで、1mm から 1.5mm ぐらいでやられるといいんじゃないかなと思います。ちょっと動画短すぎるんで、もう一本、意外と難しかったので、もう一本やってみていいですかね。これで、こう、まっすぐなところですね。をじっくり炙って、で、曲がるぐらいまでいったら、ゆっくりですね。早くやると、ブチって切れちゃうんで、でこう伸ばして、冷めるまで待つと。でこれもちろん慣れの問題もあるので、ランナーたくさんあれば、練習できるんで、ちょっと練習してうまくいったやつを使うみたいな感じにされるといいと思います。で、これ今結構長めに作ったんですけど、これ長めに作った場合は、まあこれ柔らかいんで、目にプスッと刺さるとかっていうのはまずないと思うんですけど、一応その辺は、自己責任でですね、注意しながら作ってほしいんですけど、まず大丈夫だと思います。もう髪の毛みたいな感じなんで。で、これ、例えばこれとかの、こういう目立たないところに根元を持ってきて、こう接着して、こんな感じで、トレイルに使うような車っぽく、こう無線のアンテナ風にですね、こうつけてみたりとか。場所も本当にいろいろ考えられると思うんですけど、こういうところにつけてみたりとか、こういろいろ使えると思いますので、良ければですね、参考にしていただければと思います。はい、じゃあ今回ですね、この伸ばしランナーという古の技をですね、使って、アンテナを作ってみました。では今回の動画ですね、以上になります。ご視聴いただいてありがとうございました。